沖縄の八木浩司選手です。広島から調子どうですか。まあ、変わらず練習してきたんで大丈夫だと思います。で明日は、明日は坂本君にの番手で頑張ります。はい、まあ、坂本も地元ですからね、今日気合入ってますから、はいはい、しっかりついていけるように頑張ります。はい、よろしく、坂本よろしくお願いします。はい、じゃあファンに一言お願いします。3日間しっかり走るように頑張ります。よろしくお願いします。兵庫の石口啓太選手です。向こう町から調子どうですか。まあ、調子は変わらず、まあ、悪くはないと思います。はい、まあ、あの後ろの布江選手とはまあ S 級でも連携はありますよね。まあ、何回かあるんで、はいはい、まあ、大丈夫です。はい、まあ、布江選手いつまででも強いですよね。まあ、いつまでもそうですね、強いですね。はい、心強いですよね、後ろをしっかりしてますからね。まあ、そうですね、はい、まあ、心配なく、はい、大丈夫です。はい、じゃあファンに一言お願いします。まあ、しっかり積極的なレースができるように頑張ります。応援してください。岡山の竹本康幸選手です。前回コーチから調子どうですか。変わらず良くはないです。いやでも前々回の高松、はい、いいです。3日間ねバック取って、まあ、その開催はバック取ることを目標にしてたんで、とりあえず目標は達成できたんですけど、まあ、1着取れてないんで何とも言えないです。で明日のメンバー見てどうです。まあ、しっかり自力出して1着目指して頑張りたいです。まあ、車ヌートリアは見ました。車昨日探しに行ったんですけど今回は見れなかったんで。あ、そうです。はい、じゃあファンに一言お願いします。はい、しっかりヌートリアみたいに獲物を逃さないように精一杯頑張ります。応援よろしくお願いします。岐阜の堀健樹選手です。伊藤から調子どうですか。そうですね、はい、調子今は維持してると思います。で明日は、明日は短期で、はい、切れ目切れ目しっかり回ってチャンスのあるところで一発狙います。いや俺選手は短期もったいないですね。いやそのそのもうみんな、はい、強力な自力なんで、はい、いやでも逆に、ね、チャンスですよね。そうですね、まあ、短期なら短期で中断取れそうですね。はい、じゃあファンに一言お願いします。はい、今回さしっかり3日間車検に貢献できるよう頑張ります。応援よろしくお願いします。香川の蓮井裕樹選手です。前回松山なんですけど、まあ、残念ながら落車なんですけど、どうです怪我の方は。あ、怪我の方は擦過傷だけですね。はい、まあ、そこら辺をこうだいぶ走ってみ、だいぶ良くなってきているので、はい、ちょっと走ってみないとわからないですけど。あ、そうですよね。はい、はい、で明日は、明日はあの滝本君の番手で頑張ろうかと思います。じゃあファンに一言お願いします。はい、明日は車検に貢献できるように頑張りますので、よろしくお願いします。